発達の歴史を話し出すとすごく長くなってしまうので、今日はちょっと省略させていただきますけれども、まあ、一つやはり絶対外せないのが、あのグランドピアノのレペティション機構、この、わかりますかね、このレバーですね。このレバーの話はやっぱり外せないので、ちょっと説明だけさせていただこうと思いますけれども、グランドピアノが打鍵をした後にハンマーが静止しますが、その後鍵盤を少し持ち上げると、ハンマーもプッと持ち上がりますね。でこのハンマーが少し持ち上がるということは、先ほど、説明しましたハンマーを動かすためのこのジャックという部品が、ハンマーの下にスッと戻るという状態がお分かりになりますでしょうか。まあ、よくあのアップライトとグランドピアノの違いとして、あの連打性能の違いがあのよく言われますけども、グランドピアノが1秒間に約15回から15回、アップライトピアノが大体その半分くらいというふうに言われてますけども、まあ、その性能差の大きな要因の一つがこのレペティション機構があるかないかということが言えるのではないかなと思います。これが良いタッチというのはどうやったら分かるのかというものがあるんですけど、まあ、これは非常に難しい質問でして、まあ、そもそもタッチを何のためにピアニストの方が苦心して考えたり訓練されているのかといいますと、やっぱりいい音楽を演奏するためだと思うんですよね。ですので、やはりそのピアニストの方が自分の表現したいことを表現できる状態というのがやはりいいタッチですし、逆に言うと絶対的にこれがこうなっていればいいタッチだというものも存在しないということになりますので、まあ、調律師もだからその確固たるものを持ってその作業をしているわけではないので、ピアノを演奏する方が調律師の方にフィードバックしていけば、より良いタッチ、まあ、音楽がですね作っていけるのではないかなと思っております。グランドピアノの10ミリの中6ミリぐらいでコントロールしろって言ったけど、それをもさらに細分化して、ね、もう本当に上から2ミリほど近い上の方で打鍵するときと、本当に下の2ミリほど近いところで打鍵するときと当然音が違います、ね、上の方に力を加えるとこういう音がします。下の方だと、うん、今基本同じ音量で弾いてみたんですけれど、ね、多分下の方だとちゃんと一本一本がコントロールした音が弾けると思います。上の方だと、うん、随分違う浅い音がすると思います。やっぱりこのハンマーが飛び出していきますので、飛び出すところを極力後に残しておいた方が自分の意思がこもる時間が長いかなと。ハンマーに任せてる時間が長い、早くから任せちゃうと少し浅めの音がするのかなと。その浅めの音じゃなくて、しっかり自分の指のコントロールが効いた音をキープ、ね、なるべくならキープした音という意味で打鍵の芯というのかなと僕は捉えています。